ペルディス小沢です。後半も井筒陸也さんに来ていただきまして、今回は、井筒さんの人物像に迫りたいと思うんですけども、後半も井筒さんよろしくお願いします。改めてこの敗北のスポーツ学の本の中で僕が一番面白いというか勉強になったなと思ったところは、皆さん手元に持ってくださいね。141ページ試験に出ますよ。講義みたいな。ゲームとメタゲームめちゃくちゃ面白かった。ここちょっとそのスタンス、スキルとスタンスの話も含めて、なかなか概念的にね、こう、考える人少ないかなっていうのは、僕もその自分の子供のパパコーチしてると、熱心な保護者親が多い地域なので、子供をうまくしたい、いろんなスクールに通わせます、スキルドリブルうまくさせるために課金してどんどん行かせます、でもちょっと待ってと、僕が別に 言わないんですけど、やっぱサッカーがどういうスポーツでサッカーのうまさって何よっていう、そこをまず捉えないと、そのなんかリフティングが100回できますとか、ドリブルでまたぎのフェイントがめちゃくちゃスピーディーにできます、でもそれサッカーのゲームで本当に通用するのっていうところがあるので、まさに井筒さんのそのね、先ほど前半の最後に語ってもらったところのキャリアで見ても、多分そういう戦略的な思考があったから、自分なりに多分プロとしてのフィジカルとか、そのスキル技術は多分じゃあ J2 でバリバリ出れるレベルだったとは思ってないと思うんですよね。そういう思考とか、そのサッカーというゲーム性の中でどう生きるかとかっていう、味方を動かすっていうところも含めてだと思うんですけど、やっぱその辺をちょっと改めて教えてほしいなと思ったんですけども、どういうふうに培ったんですか、そういうの。そうですね、もともとは大学ぐらいからはだいぶマシになってきたんですけど、本当に小中高とも足が遅い足が遅いって言われ続けて、もう鈍足だとか、もう走ってるか歩いてるか分かんないとか、本当ひどい言われようで結構こう、ああ自分は足遅いんだなって思って、ちょっとサッカーやってきたので、なんかもう足速くなるのって難しいじゃないですか、なんでここをそのスキルとして伸ばすのは無理じゃねってなった時に、例えば何でもいいんですけど、こういうこう五角形の能力のこうメーターがあったとした時に、ここが足りないとしたら、どこのスキルを伸ばせばいいんだろうみたいな考え方もあるんですけど、こう全体としてこう使える選手になるためには何をしないといけないんだろうっていうのはすごい考えてたっていうところと、そうですね、そのためにじゃあ、その足は速くできないと、そのためにじゃあどういうものを逆に言うと伸ばそうとしてたんですか、具体的に。もちろん技術とかも練習は人よりはした方だと思うんですけど、なんかそれ以上に、ゲームとメタゲームみたいな話ありましたけど、そのサッカーっていうゲームを攻略するみたいな、そういう観点は持ってたんですよね。それは小中、中学時代の監督が、足遅いし、技術も上手くないから、もう無理だよみたいな、ただやってもみたいな、なるほど、だからこうなんか上手いやつとかでかいやつとかを出し抜く方法を考えろみたいな、そういう教育をされて、でじゃあ出し抜くためには、サッカーって例えば用意どんの笛がないんだから先に走ることできるよねとか、もっとサッカーっていうゲームの裏技とか、なんかこうサッカーというゲームの隙を突くようなプレーを考える方に頭使った方がいいんじゃないみたいな風にっていう、もっとなんか2倍から3倍ぐらい怖い言い方で言われて、でそれで僕はすごいそういうこと考えて、でしかもすぐ辞めるつもりだったんで、コツコツこう足速くなるトレーニングをして、いつかはプロにとか、こう日々こう自主練をして、なんかいつかはなんか大学で優勝とか、そんなこと全く考えてなかったんで、本当もあと 1,2 年で終わるなら、足速くなるトレーニングとかしてても間に合わないみたいな感じで、ずっとそういう感じで考えてましたね。それで考えてプロで2年目以降出れるようになったっていうのは、具体的にどういう井筒さんなりの戦略でそういうレギュラー掴んだりとか、いやそうですね、定時確保できたんですか。いやでもこの辺は小沢さんにも聞いてみたいですけど、なんかサッカーすごい難しくなってきていると感じていて、今ね、特にね、で2年目の時に僕監督がそのスペイン人の監督に変わって、やっぱりサッカーが複雑になったというか、ちゃんとこうなんて言うんでしょう、
語られるようになったというか、うん、求められるようになったので、この時はこういうプレーしなさいってちゃんとこう言われるようになった時に、ね、うん、ちゃんとそれが理解できてないと当然使われなくなるみたいなことが起きたので、うん、そこで僕はどっちかというとこう理解ができたし、 あともっとメタな視点で言うと、うん、スペインから初めてこう、まあ、タイとかでやられてたんですけど、うん、日本に来て1年目で結果も出なくて、うん、ああ彼なんかどんな心境なんだろうなとか、そういうことを考えた時に、うん、こういうプレーしたら喜ぶんじゃないかなとか、うん、まあ、ちょっと彼が試合に勝てなくて、ちょっとこう荒ぶっている時とかに、うん、まあそうだよなみたいな、監督だって1年目初めて日本に来て結果出なかったら、うん、そりゃそうなるよなっていう、うん、なんかちょっとこうそういう視点も持ってたんで、なんかあんまりこうその時に自分が外されても、うん、まあまあリカルドの気持ちも分かるしとか、うん、まあ、偉そうですけど、なんかそういう視点を持ってたのも良かったので、まあ、それの積み重ねでこう信頼されていったっていうか、使われるようになっていったみたいな感じはあって、うん、はい、そもそものそういうなんかメタ思考というか、まあ、今ビジネスでも 何かをハックするみたいな言い方するんだけど、はい、そういうこう思考ができるようになったっていうのは、まあ何かがきっかけはないと思うんだけど、だってちっちゃい頃でもそのどちらかのおじいちゃんおばあちゃんの家になるべくバランスよく行くようにしてしてたみたいなことが書いてあるんだけど、おじいちゃんおばあちゃんが見たらどう思うかってここに来てネタバレをする、恐ろしい子供だなみたいなことで、どういう、まあ、そういう子だったんですか元から。あ、どうなんですかね。でもなんか勝手にこう僕長男なんですけど、うん、長男だから勉強も頑張らないととか、うん、なんか妹いるんですけど、妹のにとってこういいお兄ちゃんであらなくちゃみたいな、なんか結構当時から俯瞰して考えたりしちゃうタイプでした、ね、はい、それがなんか親に言われたっていうわけじゃなくて自分からそういうふうに勝手に、別に何も言われてないのに勉強頑張ったりとかしてて、でそれがあのまさにあのサッカーを通してよりなんか傾向として加速していったみたいな感じかなって今自己分析してるんですけど、うんうんうん、まあ、あとは多分相当本が好きで子供の頃が本読んでたと思うんだけど、そのまあ高校大学とかも相当な練習があった中でもやっぱり読書は常に好きで必ず読んでた。読書好きでしたね、うん、やっぱ今ほど YouTube とか Twitter とかがなかったので、うん、まだ家帰ったら本読むか漫画読むかぐらいの時代だったの で僕はそれもなんかサッカー界のこうなんか反骨心で、うん、そのみんなが遊んでる時とか、うんうんうん、みんながなんかチャラチャラしてる時に俺はああならないみたいな感じで俺は違うんだ、同じサッカー界にいるけどみたいな感じで頑張って本読んでたみたいなところはあります。天の弱な感じで、うんうん、でもまあサッカーの領域から離れた思考とかやっぱりそういう学びを多くしてたっていう学、まあ、学生時代なんですね。じゃあそうですね、うん、なんかはい、感覚のサッカーは結構人間的な部分を大事にしているところだったんで、うんうん、僕が言ったこととは結構伝わりましたし、うん、でその時ぐらいにあの今自分がいるチームの代表とかに会って、うん、で外のこうビジネスの視点とかを入れてもらったりしたので、うん、それめちゃくちゃ面白いなと思ってましたね、うんうん、あとまあそこで言うと、まあ、スタンスを取ることとかっていうね表記もあって面白いなと思うんだけど、まあ、やっぱりその中でもその戦略的な思考ってね、あのうんこ漏らしそうなエレベーターの話があったんですけど読んでない人が見たらもう何のこっちゃ読んでください。確かにそうだなので、はい、戦略的思考を、うんね、それもやり思考しましょう行動しましょうって言ってもなかなか難しいじゃないですか、うん、だからやっぱ必要に迫られて初めて、ね、こう生きるか死ぬかぐらい迫られると、まあ、動物もそうだし人間も本能的に何かそうやって戦略的に思考し行動するっていうのは、ああ確かにそうだなっていうのは僕もここまた学ばせてもらったんだけど、そこで言うとやっぱり改めてスペインの育成でなんでスペインの育成こんだけよくって、で特にバスクからあんな200万人しかいないようなバスクの州国であれだけ、まあ、バスク人しか使わないようなアスレティッククルブとか、ね、レアルソシエダがこうこれだけ世界的にもラリーガの中でも強いっていうのはやっぱ必要に迫られてるからだなって改めて思ったんですよ。200万人圏内で子どもの人口これぐらいしかいない中で、うん、もう育成しなきゃいけない、うちのチームを強化しなきゃいけないってなったらもうそこに集中特化して必死に考えるわけじゃないですか。いやそれすごい話ですよね、うん、だからそういう、まあ、あとリアルソシエダでいうとそのサンセバスチャンの
ギプスコア県って言ったら日本の都道府県に言うと46、7の鳥取島根の人口なんですよ。でも今のトップチーム25人の中に12、3人いるんですよ、その県生まれが。って言ったらすごくないですか。すごいっすね。島根鳥取の J リーグのチームがトップチームに12、3人地元出身の子がいるって考えたら、それはとんでもないことだと思うんですけど、うん、やっぱそういうなんか必要性に駆られるっていうのは、僕もロティーナ監督ベルディジャーに取材して、スペインの規制なんでこんなにいいんですかって聞いたら、ネセシダだと、まあ、必要性だと、ネセサリーだからっていう一言でパーンと言われた時に、あ、そうなんだと思ったんだけど、やっぱその辺が、飯塚さんもこの本にも書いていらっしゃいましたけど、やっぱそこはどんなこう仕事であったり人生においても重要だっていうふうには考えてますか今。いや、そうですね、うん、本当必要に迫られてたから考えるようになったっていうのは本当のところで、まあ、また中学時代の話になりますけど、うん、お前らもただサッカーやってたら、うん、もう中学年代でもう卒業ですみたいなっていうのはもうサッカー界からこう、うん、淘汰されますっていうふうにもう明確に言われて、うん、ただちゃんと考えながらやったら、うん、まあ、大学生ぐらいまで頑張ってやったら、うん、まあ、今地元でブイブイ言わしてる、まあ、アカデミーのなんていうんだ、 J リーグのクラブの、まあ、下部組織って今言い方しないんですけど、まあ、ジュニアユース年代とかで、うん、地元で有名なやつらをもしかしたら追い抜けるかもしれないみたいな、うん、そういう言い方をされたんで、なんか生き残りたかったら考えろみたいなことはすごい言われましたね、うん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 、そこは別に伊豆さんの中では結構なんか常に冷めた目線とかドライな姿勢って多分残しながらも、そういうなんか反骨心じゃないけど生き残るための戦略的思考とか行動は常に学生時代からあった。そうですね、生き残りたいとは全く思わなかったんですけど、うん、っていうのはもう中学でやめるつもりだったんで、うん、ただなんかこの地元でブイブイ言わしてるやつら、うん、尺だなと思ったんでいるじゃないですか、こう地元で、うん、こう背丈も大きくて、うん、サッカーもうまくて、うん、チヤホヤされてね、チヤホヤされてて、うん、もうみんな知ってるみたいな、うん、でなんかそういう人たちに、まあなんかこういう持たざる者が一矢報いることができるとしたら、うん、まあこれは面白いゲームだなっていうふうには思ってたので、それはなんかちょっとやってやろうかなみたいな気持ちはありましたね。面白いな、まあ、そういう伊豆さんは今クリアソン新宿で、はい、ね、こう J リーガー3年でスパッと辞めてクリアソン新宿にお越しになって、選手としては2年やったの、クリアソンでは3年ですね、3年、はい、でもう今期からは JFL に上がったタイミングで選手は辞めて、今はフロントに入ってということで、はい、具体的に今クリアソンの新宿ではどういうことされてるんですか。今僕は PR とマーケティングをやってるので、うん、まさに、メディアの方とこう会って、うん、クリアソンをこう世に出していくみたいなところと、うん、あとはクリアソン知ってくれた人を今度はこうスタジアムとか試合に見に来てもらうっていうところのこう設計をして、うん、で J リーグ上がるためにはこう年間で何千人集めないといけないっていう条件があるので、うん、そこに向けて僕が今頑張ってやってるっていうところですね、うん、まあ、全く J リーガーからね、こう、まあ、同じサッカー界なんだけどカテゴリーがこれだけ違えば、まあ、J リーグのクラブってまあ、ある程度出来上がってるじゃないですか、はい、今もゼロからむしろ作り上げていくっていうことですけど、今の仕事のやりがいはどういうところですか。そうですね、やっぱり新宿のサッカークラブっていうのがめちゃくちゃ面白くて、うん、この前、新宿の伊勢丹が背中に入ったんですけど、こうちょっとずつこうスポンサー、まあ、スポンサーって言い方してないんですけど、パートナーの企業をこう巻き込んだりとか地元の人を巻き込んだりとかしていくっていうのはすごい面白いですし、あとはもともとクリアソンもこうサッカー界とか J リーグにこうもっとこういうことできるんじゃないかっていうふうになんか自分たちが思いを持ってこうスタートしているので、なんか本当に新しいサッカークラブを作るような感覚があって、それはめちゃくちゃ面白いところですね。J リーグをスパッと辞めるぐらいクリアソン新宿のプロジェクトに魅力あったんだと思うんですけど、具体的にどういう要因でスパッと辞めてこっちに来たんですか。そうですね、結果的に当時はまだ東京都一部とかだったんですけど、うん、まあ、JFL まで来て、うん、まあ、まさに伊勢丹とかがこう仲間になってとかっていう、うん、そこまでうまくいくと思ってなかったんですけど、うん、でも一つは都心に J リーグのクラブがないじゃないですか、うんうん、今は。なのでそこに対して一番こう、まあ、高いカテゴリーにいて、うん、でまあ、言ってることもまともでビジネスの感覚もあるっていう、うん、まあ、これは結構、まあ、嫌な言い方するとこう勝ち筋があるというか、うん、いい線いってるなっていうのは、うん、今も思ってますし、うん、当時も思ってました、
選手を辞める決断はそこもスパッとできたの？あれですか、あの徳島に来るとき、うん、もうクリアソンでこれから、うん、これからってこの前ですよね、うん、それはめちゃくちゃ迷って、うん、だってまだ今年で28です。あ、 9ですね、うん、はい、まだ30いってないのもね、はい、それもあるんですよ。体的にはできるわけでしょ、やろうと思えば。去年もバリバリほぼ全試合出て、キャプテンもやってたんで、うん、どっちかっていうとこう今も練習している仲間たちにちょっと申し訳ないなっていう気持ちがあったので、そこはあのすごい悩みましたけど、まあ自分がプレイヤーとしてなんか個人としてどうこうはあんまりなかったっていうか、まあそれこそ中学からやめたいって言ってたところがやっと今回踏ん切りついたっていう、まあ気持ちよさの方があります。それよりも今はもうそういうフロントとかそういう自分の仕事ビジネスの領域での魅力があると。そうですね、うん、やったことないことにチャレンジしてるので、うん、自分の人生的には、うん、それはめちゃくちゃ面白いですね、うんうん、クリアソン新宿、まあ、そういうポテンシャルがあるっていうことですけど、具体的に今後の、まあ、クラブとしてのこう発展のイメージはどういう全体像なんですか今。いやそうですね、まあ、でも新宿にサッカークラブがあってそこが強い、うん、面白いクラブだったらまたこう日本のサッカー界全体の雰囲気も多分変わってくると思うんで、これは急いでやりたいなっていうところなんですけど、まあでもスタジアムがなかったりとか、うん、まあ、いろんな難しさはあるので、ね、この辺は超えないといけないものはあるんですけど、うん、まあ、ただ先ほど言った通りこう新宿にサッカークラブがあって、うん、で僕ら世界一目指してるんですけど、うん、世界一のサッカークラブがあって、でそこにもう本当新宿中の人とか東京中の人が集まっててっていう、まあ、光景を想像すると、うん、まあ、こんなこう素敵なことをやろうとしてるんだから、うん、まあ、スタジアムがないとか、うん、お金がないとか、うん、今年全然勝ててないとか、うん、そういうのもなんかそうだよなっていう、うん、そういう課題は志が高いと出るよなみたいな感じで思ってるので、うん、なんかこういうの一つ一つ皆さんの力の手を借りながらクリアしていって、なんか面白いことができると、うん、まあ、僕もサッカー界とどまってるのもなんかただサッカーやるのはもういいなって思ったんですけど、うんうん、なんかこういうこうことを考えながらサッカーやるのはやっぱり楽しいので、うん、自分にとってもすごい面白いプロジェクトに参加してるなっていう感じがしてます。まあ、ご出身が関西大阪で、はい、まあ、全然こう東京とか新宿と縁もゆかりもないからこそ、逆にその新宿の、まあ、特有の、ね、こう地域性とか特性分かる部分もあると思うんですけど、新宿ってどういう街ですか？新宿は本当もう皆さんご存知の通り、うん、めちゃくちゃカオスな街で、うん、西新宿のビル街があって、うん、で東口は歌舞伎町があって、うん、で区役所挟んでゴールデン街とかいう謎の地域があって、うん、で思い出横丁があってとか、うん、でちょっと行ったら神楽坂とか四ツ谷とか、うん、まあ、ちょっと静かなところがあったりとか、本当めちゃくちゃ多様なところなので、まあそこにこう結構日本の、まあ、縮図というか、うん、外国籍の方もいるし、セクシャルマイノリティの方もいるし、夜職の人もいるし、うん、高齢者もいるし子供もいるしみたいな、ここを良くすることができると、うん、日本全体を良くすることができるんじゃないかっていうふうに思ってるので、うん、そういう意味ではなんかこう魅力も課題もこうギュッと詰まってる、うんうんうん、ちょっと歩くと景色が変わって、うん、そういうところはすごい面白いところだなと思ってます、うん、そうやってまあ伊勢丹さんがねこう応援してくれるとかっていうことは、単に何だろう、まあ、地元にあるからお金出すかじゃなくて、やっぱりクリアソン新宿っていうクラブのその何だろう、ポテンシャルとか、あるいは逆に使ってみたいって思ってくれてると思うんですよね。具体的にどういうこう、まあ、地元の企業さんとか行政にアプローチするときに、クリアソン新宿をどういうふうに使ってくださいっていうふうにアプローチしてるんですか、クラブとしては。そうですね、まさに、うん、まあ、最初はコロナでやっぱり新宿が結構こうダメージを負って、うん、歌舞伎町とかめちゃくちゃイメージ悪かったじゃないですか、うん、で新宿のニュースじゃないのにインサートで歌舞伎町の絵が使われたりとか、ね、必ずリポートは歌舞伎町からで、ね、あれかなり風評被害あったと思うんですけど、うん、なんかそういうのを含めて明るいニュースがなかったんで、うん、まあ、区も含めてクリアソンを応援してくれるっていう、まあ、明るいニュースを届けるスポーツみたいなところで応援してくださったんですけど、うん、まあ、今コロナもまあちょっと落ち着いて、うん、でもやっぱりこう
町が一致団結するコンテンツっていうのはなんかもちろんそれは音楽でもできるのかもしれないですけど、やっぱりサッカークラブって当たり前のようにクリアソン新宿とか、うん、誰に許可取ったわけでもないのに、なるほどね、町の名前を冠してて、こう町を背負うことに違和感がないっていうのはめちゃくちゃいいなって思ってて、なのであの企業にアプローチするときももちろんクリアソン応援してくださいっていうのはあるんですけど、うん、やっぱりこう町のこうそれぞれもあの町でこう一つになりたいとか、うん、自分がこう町に所属してるってその帰属意識とかも持ってるので、うん、なんかそういうものそういう思いを、うん、ぜひなんかクリアソンにこうぶつけてくださいなのか、うんまあ、クリアソンが代弁しますなのか、そういう感じでうまくあの使ってもらってる、うん、伊勢丹も別にこうクリアソン応援してる、まあ、応援してるんですけど、うん、それだけじゃなくて新宿っていう町を一つにする旗印として、うんまあ、うまく担いでもらってるみたいな、うん、なんかそういう使い方をしていただけるのは本当に嬉しいなって思ってます、ねうん、確かにその話聞いてると新宿とそういうクリアソンってサッカークラブマッチするかもね。サッカー自体がカオスなスポーツだし、で人と人がパスをつないで初めて成立するから、なんかそういうカオスな街新宿でつなげるっていう社会貢献クラブとしての存在意義っていうのはなんかすんなり入ってくる、ね、まさにおっしゃっていただいた通りです、うん、そういう中で井筒さんは今後、まあ、今もフロントにどっぷり入ってやっていくわけですけども、自分のご自身の今後のまあ、ビジネスマンサッカーマンとしてのキャリアどう描いてますか？まあ、いつまでクリアソンにいるかどうかは当然何の保証もないんで分かんないんですけど、うんまあ、ただあの僕がなんて言うんでしょう、ある意味サッカー界をこう斜めから見て、うん、ああだこうだ言ってきたことが言うのは簡単だけど、ね、だけど実際にやってるとノートに書くのは簡単だけどできんのかお前はっていう時に、うんやってやれよっていう気持ちはありますし、あとは本当にあのなんて言うんでしょう、 J リーグというものに入るためには、うん、J リーグ側が用意したルール、これはいい悪いじゃなくて、うん、に従わないといけないので、うん、どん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  J リーグのクラブっぽくなっていくんですよ。なるほどね、うん、スタジアムを作らないといけないとか、うん、練習場とかね、練習場とか、うん、で収支のバランスがどうなのかとか、うん、こういう、担当を、うん社内に作らないといけないとか、うんうん、やっぱり型にはまっていくんで、うんまあ、それはちゃんとあの J リーグが作ったルールに合わせていきながらも、うん、でも僕らとしては新しいこととか本質的なことをやりたいと思ってるんで、うん、合わせてるんだけどここは絶対譲らないみたいなところをなんかちゃんとクリアソンの中でこう綱引きをするというか、うん、J リーグにどんどん寄っていく自分のクラブに対して、いやそれやるのは違うでしょうって言える存在ではありたいなっていうふうに思ってるので、うん、なんかその辺はあの世間に対しての見せ方もそうですし、うん、チームとか会社の、まあ、組織構造もそうですし、うん、そういうところでいやいや俺たちはこれなんだぜっていうふうになんかちゃんとこう言い続けられる人ではありたいなっていうふうに思ってます、うん、なんかずっと話聞いてると井筒さんってなんかサッカー選手ってプロまで行ってる選手って僕いろいろ取材したことあるけど、やっぱサッカー選手が一番楽しいっていう人がほとんどで、まあ伊豆さん以外僕会ったことないんですけど、そういう人初めてかも。別に今もう選手戻りたいと思ってないでしょ。そうですねいや楽しいと思うんですけどね、うん、逆にだからその自分のその元選手元プロのキャリアに依存して多分これからも絶対生きないと思うし、依存しようとも全く思ってなさそうだもんね。まあ、言っても僕も J リーガー元 J リーガーっていう肩書きを振りかざして登壇してるイベントがたくさんあるんですけど、うん、あ、そう、それはでもイベント側主催者側が使ってるだけでしょそうですね。でも全然サッカー以外に楽しいこと僕はあると思ってますし、まあそうですね。でもよく言われました僕も、うん、なんか現役中が一番楽しいんだから、うん、できるだけ長くやった方がいいよみたいなこと言われて、うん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 、じゃあもうあと10年ぐらいで終わるなって思いながらふざけんなよって思いながらそんなことねえだろうと思ってましたね、うん、ずっと、うん、そこは面白いな。なかなかいないもんね、そんな人はね。まあ本当にクリアソン新宿は皆さんもちょっと注目していただいて、ありがとうございます。すいません、今ね JFL に、ね、上がってということで、やっぱクラブとしては結構もう予定通りすぎる感じ、ちょっとスピーディーにっていう感じ。あ、いやいや、もともと恥ずかしい話ですけど、うん、2025に世界一になるっていう目標を掲げてて、うん、で1年ずつ上がっていって、うん、25なんだ、世界一25になったんで、
ここでだからまあチャンピオンズリーグ優勝、うん、チャンピオン ACL 優勝するみたいな感じだったんですけど、それが1年ビハインドして2026に今なってて、うん、毎年上がっていくと2026年は J1 でやってるみたいな、うん、なるほど、そういう世界観なので、うん、これをもう本当に長年バカにされながら、うん、でもまあ着実にこう結構いいところまで来てるので、うん、っていう感じですね。面白いね。伊豆さんだって選手としてさ全く夢見てなそうじゃないですか。でもめちゃめちゃ夢を掲げてるクラブに入ってるっていうのがそういう伊豆つりくやもやっぱいるんだ。いやそうっすね、うん、でも夢なんかあんま夢感ないんですよね、うん、マジで言ってる人がいるんで、いやいや絶対俺らが世界一になった方が社会は良くなるんだって、別にこうまあ偉そうな言い方ですけど、本当にそう信じてるメンバーが集まっている会社なので、自分の会社あんま上げすぎるのもあれかと思うんですけど、まあなんかそういう人たちがいるんで、なんかふわっと何かを夢見てるっていうよりは、2026世界一になるってことは今年 JFL から J3 上がらないといけないから、スタジアムないけどどうやったらじゃあ J リーグに入れるのかとか、初年度で去年もずっと無観客だったから観客動員のナレッジとか全くないけど、とにかく J リーグに課されてる3万人っていう目標、3万人動員って目標やるんだってもう決めて動かしてるっていう、なんかどっちかってそういうなんかこう目標というか、そういうイメージですね。なるほど。いやでもね、子供の頃から読書好きでインドアって自分で書いてるぐらいだから、はい、そんな、ね、青年少年がやっぱりサッカーやることによってこれだけなんかチームワークで社会に対して貢献しようってなるっていうことは、やっぱサッカーやってきた価値はそこにもあるよね。確かに、うん、そうですね、本当に、はい、サッカー面白くて、うん、チームって言ってもなんか複雑じゃないですか、やっぱりその辺はなんか、うん、サッカーやってなかったらこんな感じじゃなくて、うん、もっともっと社会世間を斜めから見てただけかもしれないか、もしくはもう幸せな結婚をしたかもしれない。今日はちょっと長々と前後半にわたって井筒陸也さんにお話をお聞きしました。改めまして皆さん、こちらの敗北のスポーツ学めちゃくちゃ面白いんで、ぜひ皆さん、一人一冊は買っていただいて、僕がね絶対売れないでしょって言ったことを覆していただければと思いますのでいっぱい、ね、皆さんが買ってくれたら、ね、こう重版もかかると思いますので、めちゃめちゃ売れて伊豆さんのクリアソンの、ね利益にもしてもらいましょうということで、今回は伊豆さんに出ていただきました。長々とありがとうございました。ありがとうございました。